さあ始まりましたエネンくんチャンネルでございます。エネンくん、パパさんがお仕事で遅いので私ママさんが撮影してお送りしていきたいと思います。今日はですね、じゃじゃん、こちらどどんドギーボックス12月号を紹介していきたいと思います。なんか見えた、なんかちょっとフライングチラリしちゃった。クリスマスプレゼントハムパゲン、イエーイ。あー、エネック、それは違う。クリスマスベルですよ。ちょっと開けてみますか。開けてみましょう。エネック、手伝って。ちょっと開けれない。エネック、手伝ってよ。よし、引っ張って、引っ張って。そっか、あ、でもエネック、いけたの。じゃじゃーん、クリスマスベルです。わー、リアル。いかがですか、エネンさん。見てこれ。お、鳴った。これはちょっとエネン君結構ハマってますね。次。お、なんだろう、エネクがどれ。あー、取るんだ。なに、ベル&ポインセチア。お花ですか、これは。ポインセチア、お花の名前だよね。お部屋を華やかに彩るベルとポインセチアをご用意しました。どちらも音を鳴らして楽しめます。あ、そうですよね、くん、これ噛んだら音が鳴るって。カシャカシャ言うやつだ。ほら、これね、くん好きなやつじゃん、このカシャカシャ。までもこれ、このカシャカシャっていうカシャカシャ音か。なるほど、ね、くん、これポインセチアです。じゃーん、これも噛むところいっぱいあっていいね、ね、くん。ちょっと待って、ぶつけてる。嬉しいな。さあ、続きまして、お菓子でございます。じゃじゃーん、1、2、3。あれ、なんだこりゃ、なにこれ。これはいいですね。最近ネックの口がうんこ臭いんでちょっとこれを使って歯をきれいにしていきたいと思います。じゃあ食べ物ね、紹介していきますか。じゃじゃん、おお、これはわかりやすいですね。鶏そぼろ。何、エネくん、どうしたの。ちょっと紹介してるの今。ちょっと、え、ちょ、エネくん、鶏そぼろでーす。これはあれですね。お、あ、パパから電話だ。もしもーし。ハロー。うん、どうしたの。今ね、帰ってる。あ、そうなの。今、エネンくん動画撮ってるよ。あ、ありがとう。うん。あ、エネンくんごめんって。あ、エネンくんお借りして。さ、さ、待てよ。本当に、鶏そぼろだ。鶏そぼろを焼いて、それを乾燥させましたみたいな見た目ですね。わ、ちょっとちょっと、エネンくん。見えますか。あ、ほら、こんな感じです。ちょ、こんな感じです。どうぞ。結構カリカリ言ってますね。美味しそう、音。
じゃん。なんでしょうこれは。ハモスティック。ハモだってハモ。これ匂い魚ですね。じゃあエニー君、お座りして。そせ。待てよ。結構これ持つだけでポロポロと折れやすいですね。よし。いいねエニー君。これなんか最高のお酒のつまみになりそうじゃん。はい、完食しました。何、まだあともう一袋あんの知ってんの、エニャン君。これはなんだと。待て、これなんか牛レバーなんですけど、まあ、結構あの出汁、何かの出汁とかに使うようなこう匂いが凝縮された香りがします。おお、こんな感じ。ほらなんかこう、エネーグさ、ほらなんか正方形の、本当にパラパラっとした、なんかチョコレートみたい、見た目が。ふぜみーくん、待てよ待てよ。美味しそうね。もうないな。ということで、今のところ全部食べ物とグッズ紹介しました。ということで、こちらじゃじゃん、ドギーボックスさんからの紙でこんなのがありました。保護犬にクリスマスプレゼントを贈ろう。ワンちゃんと家族の皆様に幸せなクリスマスが訪れますように。ドギーボックスでは今年も保護犬のためにクリスマスキャンペーンを行います。お手元にある使わなくなったしまったおもちゃをご送付いただくと、消毒洗浄した上で全国の保護犬たちにプレゼントいたしますということでした。返信用封筒もね入ってました。はい、ちょっとねお家にあるグッズで何か良さげなものがあったら送りたいと思います。ねくん、いかがでしたか今月のドギーボックス12月号。よかったねねくん、よかったね。来年もドギーボックスさんよろしくお願いします。エニャン君、じゃあまたねー。